またお前そんなに飲んで。ダメだろやめるって約束したよな。飲み始めると止まらないから、もうやめるって。ダメ没収こっちに渡せ。は俺が飲みたいだけって。何それ。 俺がお前のことないがしろにしてるって言いたいわけへえ、そういうこと言うんだ。<laughs> お前のこと、こんなに思って言ってるのに。いつも飲んだ後にお前が後悔するから。俺だって楽しく飲ませてやりたいけど。でも、飲み終わって辛くなるの。 お前だからだから俺だってつらいけど甘やかしてやりたいけどそれじゃお前のためにならないからだからお前のことを思ってお前のこと第一に考えて言ってるのにはは。<laughs> そっお前は飲みたいんだもんなじゃあいいよ好きなだけ飲めよそれで足りるか2リットルくらい飲めるんじゃないの買ってこようかいつも赤いラベルの買うけど知ってるかそれ500ミリリットルで角砂糖14個分だって っと早く角砂糖を買ってきた方がいいか心配すんなよお前が今よりまーるくなっても俺はお前の面倒を見続けるからまあ今とは違う愛し方になるかもしんないけど出荷まで愛情込めて育ててやるから安心しろよ どどんどん飲めよえもういらないなんでなんで遠慮するなってほら飲めよ好きなんだろ俺が心配するの無視してでも飲むくらいいいよ俺お前が幸せならそれでいいから リットルの角砂糖14個分の幸せに俺は勝てなかったってことだよな飲むのやめる本当にそれもう蓋開けてるから飲まなきゃ炭酸抜けちゃうよいいの好きなんでしょ しつこい <laughs> じゃあ <laughs> じゃあ我慢できたご褒美あげるおいでノンカロリーの本気見せてやるから。